続きまして、アーノルド 5.0 に搭載されておりますヘアシェーダーの説明をしたいと思います。マヤの X ジェンで生成されたヘアマテリアルは、ヘアブズリシェーダーというのがデフォルトでアサインされていますが、ハイパーシェードを見ると、このようなパラメーターで確認できます。こちらのマテリアルビューアーもハードウェアレンダーのみならず、アーノルドで確認することもできます。では、実際、アーノルドでのレンダリングを見るために、ライトをまず置いてみましょう。ここでは、スカイドームライトを生成して、アーノルドレンダービューを開いて確認してみます。カメラを指定して、レンダリングを行うと、結果を見ることができます。このアーノルドレンダービューの特徴の一つとして、メニュー内で 3D マニピュレーションと IPR の設定をしておくと、レンダービュー内からカメラの操作を行うことができ、同時に即座に変更結果を確認したり、オブジェクトをビューアー内から選択することもできます。では、新しいシェーダーを設定してみましょう。アーノルドのカテゴリーからサーフェス、さらに AI スタンダードヘアシェーダーを選択し、生成。それをヘアディスクリプションにアサインします。アサインした結果は即座にレンダービュー内で反映され、新しく黒い紙になったのが確認できます。一つ注意点として、ハイパーシェーダー内のマテリアルビューアーもアーノルドを使うことができると先ほど述べましたが、アーノルドレンダービューアーとの併用はできませんので、どちらか一方も排他的に使うようにしてください。マテリアルビューアー内はサンプルの種類を変更したり、背景を変更して確認することもできます。それでは、元の設定に戻して、AI スタンダードヘアのパラメータを見ていきましょう。通常、髪の毛の設定は、デフォルトでは黒髪の設定になっていますが、この髪そのものの色を変更するには、ベースではなく他のパラメータを使います。ベースというのは髪そのものの明度の設定と考えてください。実際の色はメラニンというパラメータを調整することにより変更します。この値が小さくなることにより白髪のような髪になったり、値が1に近づくほどメラニンの濃い、色素の強い髪の色の表現となります。レッドネスというのは赤みがかった色を再現します。ちょうど茶色い髪のような配色でこのパラメータを加えることにより赤髪のような表現も可能になります。メラニンとベースカラーなども組み合わせで複雑な配色も可能となります。例えばメラニンにランプをアサインすることによって比較的簡単に髪染めの跡のような髪のように見せたり、メッシュを入れた状態のように色合いを変更したりなど、手軽に変更することができます。このように、新しいスタンダードヘアシェーダーを用いることにより、様々な髪の表現における自由度と手軽さを両立することが可能となります。